文春がもっとこの A 子さんとか B 子さんよりももっとエグい案件も間違いなく持ってます。もうそれはもう間違いなく持ってるんですよ。でそれがもう出た時に松本はもう引退ですね。これはもうカバーできないです。まあ本人もやる気ないと思います。もう本人自体も引退していいって言ってたわけですよね。ただそういう意味では僕はやっぱり今回その松本人志に記者会見をさせない吉本興業がやっぱ悪いと思いますね。これ記者会見させてやれよ。少なくとも自由に松本も喋れよ。男やったら人間やったらね、芸人やったら、別に芸人として俺は別におかしいと思わないよ。女にモテて、ね、女側もまあね、その子の子ついてくるやつにも問題があるから、それは言いたいこと言ったらいいじゃん。それで潔くやめたらいいじゃん、松本、新助さんみたいにね。でその吉本興業としてはまさに今一生懸命言い訳してるんですよね、スポンサーに対して。テレビっていうのは誰に弱いかって、スポンサーに弱いわけですよ、企業、いわゆるね大企業に弱いわけですよ。